サンキュー。雲の巣がさ、ほんと綺麗だわよ。ほんとに。スカウトシップさんもほんとに綺麗。青空だと嬉しいね。綺麗。雲の巣がさ、なんかすごい太陽に映えてさ、ピンク色だったのよ。ほら、綺麗ね。朝早いとこういうお得なことがありますね。綺麗。